電車東京駅でのホーム上非常ボタンが吹かれた影響、また前を走る電車川崎横浜間走行中、非常の高さで安全確認を行った影響、並びに先ほど品川川崎間走行中、踏切の非常装置が作動したため安全確認を行った影響、水の影響によりこの電車は30分ほど遅れて走行しております。これからお客様には電車遅れまして誠に申し訳ございません。次は横浜駅に停まります。お出口は左側です。